はいどうも、トゲ坊主です。いや皆さんお久しぶりですね。ずいぶんね長いことお休みしてしまって申し訳ありません。いろいろあってねちょっとお休みしてたんですけど、ぼちぼちね更新を再開しようかなと思っております。ただね当面の間やっぱりちょっと頻度は落ちちゃうかなと、週1トークはちょっと厳しいかなっていう感じなんですけど、できる限りね頑張っていこうと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。で今日はね久しぶりですけど、いつも通り焚き火台の紹介をしていこうと思うんですけど、何を紹介するかというとこちらですね。 DOD のシバレンナという焚き火台です。これ本体の前面が網目になってたり二次燃焼口があったりでね、非常によく燃えそうですし、本体の形もねいいので前から気になってた焚き火台ですね。実はねこれずいぶん前に買ってたんですよ。もうかれこれ2ヶ月ぐらい経っちゃうかな。結構前に買っててね、冬の間にご紹介しようと思ってたんですけど、春になっちゃいましたね。なんだったら春ももうすぐ終わるんじゃないかっていう感じですけど、というわけでね、今回はこいつのスペックや展開方法、あとは使用時のサイズ感とか仕上げとか、そういう細かいところをねいつも通りできるだけ詳しく紹介していきますので、ぜひ最後までお付き合いいただければなと思います。このチャンネルでは重度の焚き火中毒である私トゲ坊主が、こういう焚き火台の紹介とか焚き火についてのハウツーとか、そういうね焚き火に関する情報をできるだけ詳しく細かく紹介しておりますので、焚き火台選びにお悩みの方とか焚き火好きの方はぜひチャンネル登録だけよろしくお願いします。それでは始めましょう。今回もね事前に開封してないので、これ気になってた焚き火台っていうだけあってね、ちょっと楽しみですね。じゃあ開けていきます。ここにねカッターでの開封厳禁って書いてあるんですけど、もうバチバチにテープで留められてるんでね、どうやって開けろって話なんでカッター使っちゃいます。いやねいろいろあって長いことお休みしちゃってたんですけど、やっぱりねモチベーションの低下みたいなのが結構あって、それなんでかっていうと、焚き火台がねどのメーカーもこう似てきちゃってるんですよね。形がなんか見たことあるぞみたいな、これ別のメーカーでも見たなみたいな形が結構増えてきて、こうときめく焚き火台が少なくなっちゃったっていうのがね、結構焚き火台好きとしてはねモチベーションがこうちょっと下がっちゃって、なんか面白くないなみたいなところも結構あったりして、なんでね皆さんもしこんな面白い焚き火台あったよとか、こういう焚き火台、この焚き火台紹介してほしいなみたいな、そういうリクエストみたいなものあったらね、どしどしこのコメントで教えていただきたいなと。私一人の力ではねいい焚き火台を見つけきれないんで、なんか面白そうな焚き火台とか紹介してほしいなみたいなのあったらぜひ教えてください。はい。で、内容物こんな感じです。結構ね大きくてギリギリ乗り切った感じですけど、まずこの真ん中にあるこいつが本体ですね。本体の背面のパネルと横のパネル、ここがくっついてるみたいですね。これが二重構造になっててね、ここに二次燃焼口があるんですね。細かいところはねまた後で見ていきます。でこちら、これは本体の下の方につける廃受け兼遮熱板ですね。地面にこう燃えかすとか熱がいかないようにするための板です、ね。かなりしっかりしてて安心感ありそうですね。でこの網網の部品、これがロストルになるんですかね。ここがねメッシュになってるんで空気の通りがいいというのが特徴みたいです。ここに巻き乗せる、どういう感じになるんですかね。後でちょっと組み立てて見てみようと思います。でこちらが五徳、こんな感じで、こっちは多分使えないのかな、ここだけになるのかなと思います。何せね今日初めて開けてまだ組み立ててないんで、今の段階ではだと思うしか言えないんですけど、後でね紹介しようと思います。あと付属品はこちら収納袋ですね。こんな感じになってて、芝シバレンナのね、シバレンナの芝ってどうなの。で裏面、こっちが表面かな。こっちには DOD のロゴが入ってます。しかしこの芝ってねえ、なんだと思いましたよ。あとはこちら取説ですね。取説は、注意書きと各部名称と組み立て方法が書いてあります。ご使用の際はご一読ください。あと付属品もう一個忘れてました。これ取っ手ですね。本体の横にくっつけて持ち運ぶ時用の取っ手だと思います。内容物は以上ですね。部品点数は少ないんで組み立ては簡単かなと思います。あとねこの各部品の素材とか
強度的なところですけど、これね触った感じはかなりしっかりしてますね。結構厚めの素材使ってんのかなと思います。で素材はね、見た目はステンレスなんですけど、これは磁石はこれ磁石くっつかないんで、これサス304ですかね。というわけでね強度もやっぱりありそうな感じします。で素材の厚みはまずロストルは 0.8 ですね。こんな感じです。約 0.8 ミリ。触った感じね、なんかもっと分厚そうな感じするんですけど、硬いし、あれですかね、レビュー久しぶりだから手先の感覚鈍ってるのかな。もう結構厚そうな感じしたんですけど 0.8 ミリです。本体のパネルもじゃあ同じぐらいなのかな。本体のパネルも 0.8 ですね。ちょっと今映らないと思うんですけど、本体のこのパネル、この部分も 0.8 です。この廃受け兼遮熱板、これはね厚み測るのちょっと端が折り返されちゃってるんで厚み測りにくいんですけど、これもね多分同じじゃないかなと思います。もうねかなりしっかりしてますよ。ここにね上に巻き乗っけて温めたりもできるらしいんですけど、全然問題なさそうなクタクタ感は全くないですね。ちなみに耐荷重についてはメーカーページには五徳の部分についての記載しかなくて、五徳部分ここは耐荷重約 1kg っていう記載があったんですけど、本体の方の耐荷重については記載がなかったので、どれぐらいまで耐えられるかっていうのはちょっとわからないんですよね。作りがかなりしっかりしてるんで、やわやわってことはないと思うんですけど、後ほどね薪をこう何本かこうポポイって乗っけて強度なんかも見てみようかなと思います。あとねこの収納袋、芝じゃなくてこっちの方がいいですね。この収納袋、これもねかなりしっかりしてますね。生地はナイロン製なんですけど、だいぶね厚手な感じで、中は PVC コーティングっていうんでしたっけ。このねビニールっぽい防水のコーティングがされてます。だからこう持った感じしっかりしてるんですね。この加工がされていると焚き火台しまった時にどうしてもこう灰とかがね中にこぼれるんですけど、それが外に出てきにくいという利点はあります。ただねこれ使ってるうちに結構ボロボロになってね剥がれてくるんで、これはちょっと気になるかなと思います。もうこれ剥がれるとね中で汚くなるんですよね、ゴミみたいになって。これがどれぐらい持ってくれるのか気になりますけど、とりあえず、今の時点新品状態ではかなりしっかりしてます。芝じゃあね、内容物の紹介終わったところで一旦今の収納袋にしまって収納状態にするとねどんな感じになるかっていうのを見ていこうと思います。以前はねこの収納袋への出し入れっていうのはカットしちゃってたんですけど、今回はね実際にこう収納しながら収納のしやすさなんかも見ていこうかなと思います。ちょっとね重量後で測りますけど、重量はね結構ありますね。結構重たいです。収納袋ねかなり余裕があるんでしまいやすさは問題ないですね。かなりしまいやすいんですけど、ちょっとあんまガチャガチャやると傷っぽくなりそうな感じはしますね。こんなもんかな。取って入れて、こんな感じでだいぶね適当に入れてもかなり余裕ありますね。ファスナーの締まりも問題ありません。はい、こんな感じです。あんまり適当に入れると中でちょっとガチャガチャ動くかな。そうでもないかな。大丈夫かな。はい、じゃあ収納状態はこんな感じということで、収納状態のねサイズを測っていきます。まず縦が約 400mm ですね。幅は約 520mm。厚みはちょっと測りにくいかな。約 60mm、55mm から 60mm ぐらいってところですかね。収納サイズとしてはね結構大きめですね。幅が 500mm あるんで決してコンパクトではないです。ただね厚みこんな感じです。だいたいここがね 50mm、55mm から 60mm ぐらいだったんで、厚みはねそんなにないですから、車にしまう時なんかもこう隙間にシュッと入れられるかなと思います。あとね収納袋にこの持ち手がついてるんで運ぶ時も持ちやすいですし、肩にかけたりしても全然映ってないですけど、肩にかけて運んだりもできるんで、ちょっと大きいですけど特別持ち運びにくいというわけではないですね。どちらかというと持ち運びはしやすい方かなと思います。あとはねちょっと重量が気になるんで、それはね今から測ってみようと思います。重量はねだいたいメーカーページとか取説とか見れば書いてあるんですけど、
大体の焚き火台が書いてある通りの数字にはなってないんですよね。ちなみにこの芝レンナの場合、メーカーページに書いてあったのは約 5.8 キロって書いてあったんですけど、実際に測るとねどうなんでしょうか。これねちょっと大きすぎてあれですね、綺麗に測れるかな。こうするとねゲージが見えないんですよ。こうするしかないかな。いや測りにくいわ。ちょっとこれで大体で測るしかないですね。でも大体5730から40ぐらい、573040ってことなんで、メーカーページに書いてあった約 5.8 キロとほぼほぼ変わらないですね。珍しいパターンかなと思います。5.8 キロっていうと、以前紹介したスノーピノが 6. 何キロだからあれぐらいか、結構重たい部類に入るかなと思います。本体がね二重構造ダブルウォールになってて、二次燃焼が起きるようになってるんで、その分ねそこの部分っていうのは鉄板が2枚になってますから、多少重くなるのもしょうがないかなとは思います。コンパクトに行きたいとか荷物を軽くしたいという方にはちょっと不向きかなと思うんですけど、しっかり焚き火したいとか綺麗な炎を眺めたいとか、あとね二次燃焼口があるということは煙も少ないと思うんですよ。しっかり二次燃焼が起きてくれれば煙も少ないと思うんで、焚き火する時に煙が出るの嫌だなとかっていう方にはいいんじゃないかなと思います。じゃあね、内容物とスペックについては以上です。次はね、展開方法ご紹介していきます。はい、じゃあ展開方法をご紹介していこうと思います。今ねちょっと先に組み立ててどんな感じかなっていうのを見たんですけど、ちょっとコツがいるかなっていう感じしますね。取説にはね片側ずつ決めていくとやりやすいですよ的なことが書いてあるんですけど、その方法でやるとね、その方法でしか多分組めないとは思うんですけど、ちょっとコツがいるかなという感じがしました。今から実際にやっていこうと思います。まずね組み立てを始める前に取っ手ですね、取っ手を取り付けていこうと思います。取っ手はねこんな感じで別体で入ってたんですけど、多分ねもう一回つけちゃえば取り外ししなくてもしまえるんじゃないかなと思います。で向きはこの曲がってる部分、この持ち手の曲がってる部分が下向きになるように、この向きですね、こんな感じでつけます。で付け方はね広げるとかじゃなくて、パネルの上部に丸い穴が2つ開いてるんで、ここに片っぽ引っ掛けてもう片っぽを入れてやると、こんな感じですね。そうするとね広げたりして力かける必要ないんで簡単に取り付けていきます。反対側もですね、はい、こんな感じです。でこうするとねこの畳む時に中にガチャンとしまえるんですよ。こんな感じでほとんど出っ張らないでしまえるんで、おそらく収納時はこれで問題ないかなと思います。この取っ手の構造見たことありますね。これは私の大好きなユニフレームの巻きグリルと同じ構造でございます。言われてみれば全体の構造というか形もねなんとなく似ている感じはしますね。でもねこれは冒頭でお話しした似てるからときめかないななんてことはなく、この背面がねダブルウォールになってて二次燃焼口がありますから、これはね多少形が似ていても面白そうな焚き火台ということで、しかしねここなんかはもうそっくりですね。これで取っ手を取り付けて、この側面のパネルを開いたら、まずこの火床ですね、これを引っ掛けていきます。側面のパネルに高さがだいぶ違う穴が2つ開いてるんですね。逆三角形の穴なんですけど、こことここに引っ掛けていきます。まだねこの時点ではやりにくさはないんですよ。これをさっさっと引っ掛ければいいだけなんで、この時点ではやりにくさはないんですけど、次この灰受けをねつける時がちょっとやりにくいですね。今と同じように片側から決めようとするとね、すでに上が決まっちゃってるんで、これがこれ以上開かないんですよね。そうするとちょっと無理やりオラッと入れる感じになります。ちょっとやってみます。まずね片側を入れます。片側はねすぐ入るんですけど、こっからここがねこれ以上開かないんで、この奥の溝にはめるときオラっていう感じになります。よいしょ、こんな感じですね。これで合ってんのかどうかちょっと分かんないんですけど、
取説通りに組もうとするとこんな感じになります。もうねバチンってなるのが嫌な場合は上下の爪をこういい感じに同時に差し込んでいかないといけないと思うんですけど、多分手が 3,4 本ないとできないんで、この方法でやるしかないかなと思います。特にね壊れそうな感じとかはないんで、大丈夫だとは思います。はい、というわけでね展開方法については以上ですね。ちょっといろんな角度から見ていこうかなと思います。はい、まずこれが正面ですね。このね火床のこの部分がメッシュになっていて、さらにここに二次燃焼口があるので非常によく燃えますよということになってます。あとはねこの構造的にこのパネルが反射板みたいになって焚き火の熱がねこちら側に跳ね返ってくるので暖かいですよというふうに紹介されてました、メーカーページでは。実際ね薪グリルもそうなんですけど、この構造になってるとねリフレクターの役目を果たすっていうのと、風よけにもなってねここら辺の方がなびかないんで暖かいんですよ、正面に座ると。薪グリルもねただの平たいタイプの焚き火台に比べると非常に正面が暖かいです。逆にねこの反対側背中側こっち側はね全然熱が来ないんで、みんなで焚き火台を囲むみたいな使い方には向いてないんですけど、正面にね1人2人座って温まるなんていう使い方には非常に向いてるかなと思います。なんでねあったかい焚き火台なんで冬の間に紹介したかったんですけど、ちょっと春にねだいぶ暖かくなっちゃいましたけど、とはいえね夜はまだまだ場所によっては冷えますから、こういう焚き火台が重宝するんじゃないかなと思います。ちょっとねいろんな角度から映してみようかなと思います。あんまり需要ないでしょうけど、横から見るとこんな感じです。ここはね斜めになってるんですね。まっすぐ立ち上がってるんじゃなくて、ここは少し斜めになってます。なんか理由あるんですかね。背面はこんな感じです。なんか傷汚い、しょうがないか。真ん中に DOD のロゴ入ってるんですね。これ今気づきましたね。ずっと寝かせてたんでよかったです。DOD のロゴで芝じゃなくて、芝って書いてたらちょっと萎えますよね。はい、ちょっと上目から見るとこんな感じです。これね今反射しちゃってちょっと見にくいかもしれないんですけど、火床がね結構狭いんですよね。太めの薪1本乗せたら結構いっぱいいっぱいなんじゃないかなっていうぐらいにはね狭いです。ここの寸法についてはね後でちょっと測りますけど、太めの薪くべって燃えてくれるかな。二次燃焼口があるんでね多少くすぶっても普通の焚き火台よりかは燃えてくれるんじゃないかなとは思います。あとねこの下の灰受け、このパネルがね結構サイズ余裕あるんですよね。この感じでね本体から結構飛び出てサイズに余裕があるんで、ここから燃えかすこのメッシュだったら絶対落ちるんですけど、ボロボロ落ちて多少下でね跳ね返ったりしてもある程度はね受け止めてくれそうです。あとねこの構造を見てねちょっと考えてることというか思ったことがあって、ここでも調理できるんじゃないかと思うんですよ。この高さこんだけ離れちゃうと多分熱がいかないと思うんですけど、これねちょっとかさ増ししてちょっと高めに調理したいものなんか置いておけば、この火床の下でも調理できるんじゃないかなと思っております。ということはですよ、ここでピザが焼けるんじゃなかろうかと。もう私ね焚き火台でピザ焼くのが大好きなんですけど、っていうかピザ焼ける焚き火台が大好きなんですけど、ここでも焼けるんじゃないかなんて思ってるんで、これはね実際に使ってちょっと試してみようかなと思います。灰とか燃えかすは絶対かかりますけど、そこはあんまり気にしないんで実際に火入れした時に試してみようかなと思います。いやねしかし見た目がどことなく私の大好きなユニフレームのね薪グリルに似てるんで、これはね見た目の評価点でいうとかなり高いですし、あとはね薪グリルはどうしてもやっぱ慣れないと燃やしにくかったりちょっとね空気の通りが悪いところがあるんで、慣れるまではくすぶったりするんですけど、これの場合はね火床メッシュですし二次燃焼口あるんで燃やしやすさの部分でも評価高いんじゃないかなと思います。それはね実際にちょっと使ってみないと分かんないですけど、この構造から察するに燃やしやすさについても評価高そうな感じはします。でね展開方法と外観についてはこの辺にしておいて、次はね展開サイズ見ていこうと思います。
はい、じゃあ展開サイズ見ていこうと思うんですけど、その前にね、先ほど展開方法をご紹介するときに五徳載せてなかったんで、五徳載せていきます。ここに4箇所溝が切ってあるんで、ここに乗っけるだけですね。で、五徳にはここに滑り止めというか脱落防止のために1本ピンが入ってるんで、これがこう本体の外側に来るように乗っけます。これでね、五徳が滑って落っこちることはなくなります。ただね、これすごい遊びあるんですね。相当遊びがあるんですけど、これ何のためなのかな。なんか引っ掛けるとかなんですかね。ちょっとわかんないですけど、五徳はかなり遊びがあります。でね、展開サイズ見ていきます。まず幅が 435mm、高さは 350mm ですね。で、奥行きはこの背受けの一番出てるところから本体の背面までで約 270mm ですね。サイズ感もね、巻きグリルにだいぶ近いです。高さは多分こっちの方がちょっと高いのかなと思うんですけど、全体の大体のサイズ感はほぼ巻きグリルと同じぐらいかなと思います。あとこのロストルの底面から五徳までの火床の深さは一番深いところで約 160mm なんですけど、火床がねこう V の字型になってて、結構ね狭いんで、この深さ全部を使えるわけじゃないかなと思います。一応一番深いところは 160mm。 ちなみにこの火床の開口部、この部分は一番広いところで約 125mm あるんですけど、ここもねやっぱり今お話した通り火床が V の字型なんで目いっぱい使える感じではないかなと思います。で、次にこのロストルの底面から背受けまで、ここの距離は約 130mm、 背受けから接地面までここの距離は約 50mm ですね。このね、背受けから地面まで接地面まではまあ近いんですけど、この火床から背受けまでここの距離がねかなり離れてるんで、この接地面の熱の影響はそんなに心配いらないかなと思います。ここにね仮に燃えかすが落ちたとしても、燃えかすですからね、ここで焚き火をするわけじゃないんでそんなに熱くはならないと思います。なんでこの接地面への熱の影響はそんなに心配いらないかなと思うんですけど、実際にどうかっていうのはね使ってみないと分かんないんで、それはそれで使ったらまた使用感のレビューでお話ししようかなと思います。で、ちなみに五徳のサイズはこれねパッと見かなり大きく見えるんですけど、実際にこう調理器具を乗せてね五徳として使える部分ってここだけなんですよ。全体はねこの長さあるんですけど、実際に五徳になるのはここだけかと思うんで、ここのサイズを測っていきます。奥行きは約 110mm、 幅は約 125mm ですね。なんで五徳としてはねかなり小さいかなと思います。しかもねこの本体の大きさに対してここだけですから、これもしかしたら調理に関してはおまけ程度ってわけじゃないですけど、そんなに調理メインで使うことは想定されてないのかなとも思います。もしくは何とか頑張ればこっちにも乗せられそうな気もしますけど、ちょっとねこうたわみもありますし、この真ん中にね何もないんで落っこちやすいと思うんですよ。ここがガバッと空いてるのっておそらくこの調理器具を乗せていても薪がいじれますよということだと思うので、やはりここはね調理器具を乗せることは想定されてないかなと思います。では展開サイズについては以上ですね。他に何か不明な点、気になる点などあれば分かる範囲でお答えしますので、お気軽にコメントください。では次はね薪を乗せてみたり、実際に調理器具を乗せてみて使用時のイメージ、サイズ感をご紹介していこうと思います。ではね、まず薪を乗せていこうと思います。これねいつもの広葉樹の薪で、長さはだいたい 340mm ぐらい、太さはとりあえず4センチぐらいですかね。幅がねかなりあるんで長さは全然問題ないですね。ちょっと見えなくなっちゃうかな。これだとちょっと見えないんでもう一本乗せてみます。これも同じぐらいの太さの薪ですね。これを乗せてみてこんな感じかな。やっぱり火床がね角度が急な V の字型になってるんで、どうしても薪同士はくっついちゃいますね。互い違いとかでね空気が通るようにいい感じでくべようとしてもどうしても薪同士はくっついちゃいます。なんで通常であれば酸欠でねくすぶっちゃうと思うんですけど、ここに二次燃焼口があるんで多少煙が出たとしてもここで綺麗に燃えてくれるんじゃないかなとは思います。とはいえですね、いきなりこのサイズの薪をくべても燃えないので、ある程度下に細割りとかでね置き火を溜めてからこういうちょっと太めの薪を上にポイポイっとくべてやる感じになるかなと思います。今度はねちょっと太めの薪も乗せてみますか。
長さは同じぐらいですね。だいたい 340mm 330mm ぐらいなんですけど、太さこんな感じです。7、8センチってところかな。これぐらいの薪をね乗せてみましょう。こんな感じですね。これは本当に燃えてくれるのかな、ちょっと心配になるぐらいぎゅうぎゅうですね。今下に中割1本入ってるんですけど、これで本当に綺麗に燃えてくれるのかどうかちょっと心配になりますね。印象としてはね、火床はかなり狭め小さめかなと思います。幅は全く問題ないんで、長さ 400mm ぐらいまでの薪だったら全然入るんですけど、このね奥行きが全然ないんで、太割りの薪1本乗せたらもうぎゅうぎゅうになっちゃいますね。これで綺麗に燃えるかどうかちょっと心配になってきたぞこれ。もう二次燃焼口頼みみたいなところありますねこれ。ちなみにね、五徳を乗せた状態で薪の出し入れは太割りでもギリギリできますね。ちょっと引っかかりますけど、ということは先ほどのこういう中割り、これぐらいあったらもうポイッと入りますね。なんでこの五徳を乗せた状態、調理をねしながらここから薪の追加をするというのはできそうです。で今度はこのままここに調理器具乗せていこうかなと思います。まずねアルミクッカーですね。いつも登場する外のアルミクッカーで直径 190mm だったかな。アルミクッカーなんでね重量は当然問題ないんですけど、サイズ感も 190mm ならちょっと背面から飛び出してますけど、使えなくはないと思います。五徳からね落っこちそうな感じもないですし、だいたい190とか 200mm ぐらいのクッカーであれば全然余裕で乗せられます。で次はこちらですね。これもいつも登場するロッチの8インチのスキレット。8インチなんで直径は約20センチ20センチちょっとぐらいなんですけど、これ蓋と合わせるとね重量 2.5kg あるんですよ。で冒頭でもお話した通りね、五徳の耐荷重は 1kg って書いてあったんで、これはね完全に重量オーバーなんですけど、とりあえず1回乗せてみます。熱入ってないんでね、多分乗せるだけだったら大丈夫だとは思うんですけど、意外と大丈夫そう。なんか使えないこともなさそうな感じはしますね。五徳どうしてもやっぱたわむんで、たわむとこの本体のね背面、このパネルにスキレットが乗るんですよ。そうするとね意外と使えそうな感じしますけど、一応ねメーカーページで 1kg までって書いてあるんで、このスキレットは使えないということになります。蓋をね取っても本体が 1.5kg あるんで、これでも重量オーバーということになります。なんでね一応使えそうではありますけど、それでね使って何かあっても困るんで、一応このスキレットは使えないということで、他にねたまに出てくるアイアンプレートミニか、あれはね確か 1kg ちょうどかちょっと切ってるぐらいだったんで、どうしても鉄鍋使いたい場合はね、ああいうちょっと軽めの鉄鍋もしくは小さめのスキレットとかがいいかなと思います。サイズ的にも耐荷重的にもダッチオーブンは難しそうですね。であとメーカーページに記載がなかった部分で本体の耐荷重ですね、それはね結構なんか高そうな気はします。今中割りと太割り合わせて3本の薪乗せてみましたけど、もう全くねなんかこう心配になりそうなところがないです。上から追加で体重かけても、下がねここメッシュなんで熱が入ると多少弱くなると思うんですよ。なんですけど多分薪3本程度だったら何の問題もないかなと思います。ただねこれだと二次燃焼口塞いじゃうんで、あんまりこうぎっちり詰め込んで燃やすこともないと思うんで、本体の耐荷重はそんなに心配しなくていいかなと思います。あとねこの下の灰受け、この部分に次くべる薪を置いといて温めることができるっていう風にも書いてあったんですけど、この部分もねかなりしっかりしてるんで、ここにねこうみっちり薪並べちゃっても全然大丈夫なぐらいはしっかりしてます。なのでね本体の合成に関しては安心できるかなと思います。ではねサイズ感については以上ですね。で最後に加工部の仕上げとか各部細かいところをご紹介していきます。はい、じゃあ各部細かいところをね見ていこうと思います。この部分はね私が気になるというだけで、あんまりこう世の中的にあんまり需要ない情報かなとも思うんで、さらっとね気になるところだけやっていきます。
で今レビューしててパッと見てね気になるなと思ったところは、加工したところの仕上げですね。こういう切ったところの仕上げ、こういうところはねやっぱちょっと粗いですね。この本体のねパネルの縁なんかところどころパリっぽいちょっとザラザラするところがあります。なのでこうやろうと思えばシュッとやればで切れるぐらいには角立ってますね。こういうの見るとねやっぱりユニフレームってすごいなって思っちゃいますよね。先ほどもお話ししましたけど、この形はよく似てるんですよ。ちょっとねダブルボールっていうところで構造は違いますけど、全体の形状っていうのは巻きグリルと非常によく似てるんですけど、こういうとこの仕上げとか見るとやっぱ違うなと、ユニフレームすごいなと思っちゃいますよね。あんまりねその話してるとユニフレームの話になっちゃいますから、ね、この焚き火台の話をしていきますけど、加工部の仕上げについては少々粗いところはあります。このねメッシュのこれなんかはねしょうがないんでしょうけど、網目の部分なんかねちょっと危ないぞと思うぐらいに引っかかるところがねところどころあるんで、展開収納とか片付けの時なんかはちょっと気をつけていただいた方がいいかなと思います。片付けの時はね多分革手とかしてると思うんでそんなに心配ないとは思うんですけど、洗ったりする時とかですね。あと仕上げ以外にはもうね火床と灰受けもそうなんですけど、両端のこのピンでね止まるわけなんですが、このピンはピンというか棒か、こう貫通して1本の棒になってるんですね。これはユニフレームの巻きグリルと同じ構造なんですが、どうやって固定してるかというと、このね全体で4箇所点付けで溶接されてるだけなんですね。ここでこうちょんちょんと溶接されてるだけなんで、これね曲がってきた時にどうなるのかなと、このパネル側とこっちの棒側の曲がりが一緒ならまだいいんですけど、同じように曲がらなかった場合にここにこう隙間がねできてくるじゃないですか。そうするとこの点付けの溶接の部分に負荷がかかるんで、それでこうピリッと剥がれちゃったりしたら嫌だなっていう感じはしますね。こっちなんか3点ですね。1、2、3で本当もうちょろっと溶接されてるだけなんで、ここはねちょっとこう耐久性の部分が心配ではあります。特にねこの火床なんかものすごい熱入りますから、こっちはちょっと心配かなと。こっちのね灰受けの方も同じようにちょんちょんと点付けで溶接されてるだけなんですけど、こっちはね多分火床に比べればそんなに熱入らないんで、灰受け自体がね曲がることもないと思うんですよ。これが曲がるほど熱が入ることはないと思うんで、こっちは心配ないと思います。このね火床ロストルの方がちょっと心配かなとは思います。あとはね気になるところそんなにないですかね。このヒンジの部分は全然ガタもないですし、今のところというか新品状態では気にならないんですけど、ここもねやっぱり使うと中の心棒がどうしても曲がってきて渋くなったりするんで、耐久性がどうかなとは思います。本体のパネルの方は多少ガタありますかね。このガタもねこっちの上の方はガタあるんですけど下はないみたいな、ちょっとこう差がある感じですね。そんな感じですかね。取り立てで気になるところというとやっぱその加工部の仕上げバリとロストルのこの棒の強度というよりこの溶接の強度ぐらいかなと思います。あとはね何度も言いますけど、この二次燃焼がしっかり機能してくれるかどうか、ここがね一番重要なんじゃないかと思いますんで、それについてはねなるはやで使ってご報告したいなと思います。以上が二次燃焼機能付きでよく燃えそうな焚き火台 DOD のシバレンナのスペックと各部細かいところの紹介でした。これはちょっと火床がね V の字型でちょっと狭めなんで、あまりたくさんの薪をくべられないっていうのと、太めの薪もくべられないですし、その点はねちょっと使いにくいのかななんて思うんですよ。あとやっぱりこう薪同士がねいい感じでくべようとしてもくっついちゃうんで、通常の焚き火台であればこれはもう燃やしにくい焚き火台になるんでしょうけど、やっぱりね二次燃焼口がついてるんで、これがねしっかり機能してくれればやっぱりその煙がねだいぶ少なくなると思うので、焚き火の煙が苦手だよという方とか、あまり焚き火に慣れてなくてよくくすぐらせちゃうよなんていう方にはおすすめできる焚き火台になるんじゃないかなと思います。何にしてもねちょっと早く使ってみたいですね。早く使わないとねこういう温かい焚き火台がありがたくなくなってしまいますんで、なるべく早くで使いたいと思います。
なので他に何か不明な点、気になる点などがあれば分かる範囲でお答えしますので、お気軽にコメントください。これからもできるだけ詳細を伝えられるようにレビューしていきます。更新頻度もね、なるべく復活できるように頑張っていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。もしこの動画が気に入っていただけたら高評価と、あとチャンネル登録よろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。さよなら。